はい、ということで皆さんご無沙汰しておりますパクセレンでございますけれども、本日は東北一の大都会、人口100万人を誇る宮城県仙台市 JR 仙台駅前に来ています。昔からこの仙台は東北の都として非常に栄えてきた街であり、現在でも人口は100万人、東北地方の首都としてその地位を確固たるものとしていますが、本日はこの仙台駅から僕が前々からねちょっと乗ってみたかったそういう路線に乗車をしていきたいと思います。でその今回ご紹介する路線というのがですね、動画のタイトルにもある通り、たった5年で日本一の座を奪われてしまった、そんなちょっぴりかわいそうな路線ということで、日本にはね北海道から沖縄までも本当にいろいろなところに鉄道網が敷かれておりますので、当然ですが様々な日本一というのも存在しています。日本一乗降客数が多い駅新宿とかね、日本一乗り入れる事業者数が多い駅横浜、日本一営業キロ数が長い在来線 JR 西日本山陰本線など、まあその日本一の種類は先に及びますが、実はこの仙台にも今から4年ほど前まで日本一の座についていた、そんな路線があります。では一体どのような路線なのか、どんな日本一を持っていたのか、なぜ奪われてしまったのか、実際に乗車をしてそのあたりもね確かめていきたいと思います。本日もよろしくお願いいたします。まあ、やっぱりね仙台によその町から来るとなりますと、この上に止まっている新幹線をはじめ、JR でこの仙台を訪れるということが多いんじゃないかなと思います。まあ、あとはね飛行機とかそれから高速バスとかいろいろ手段はありますが、で今回ご紹介します日本一をたった5年で奪われてしまった路線は JR の路線ではありません。この JR 仙台駅のこの目の前から出発しております、これですね、このよくわからないピクトグラムで描かれております地下鉄。そう、実はこの仙台には仙台市地下鉄というのが2路線運行されておりまして、そのうちの一つ東西線が今回ご紹介するたった5年で日本一を奪われてしまった路線となります。これが仙台市地下鉄の運賃表。この緑色のライン、富沢から泉中央までを結んでいるのが1987年に開業した南北線。そして新井から八木山動物公園までを結んでいるのが2015年に開業しました地下鉄東西線です。もともとはもうちょっと前倒しで開業する予定だったんですが、東日本大震災の影響などにより2015年の開業にずれ込みました。運賃は終点の泉中央、新井、富沢、八木山動物公園どれでも310円ということで、初乗りは確かにね210円ということで、他の都市の地下鉄と比べても、まあ、大体同じぐらいの値段になるのかなと思いますが、ただそこから先の値段の上がり幅はまあ割と常識的な範疇になるのかなと思います。この仙台を中心に十字型のように線路が伸びているのが仙台市地下鉄の特徴ということで、ホームに降りてきましたけれども、これが現在この仙台市地下鉄東西線で使われている2000系という車両です。通常の地下鉄と比べると少し小柄なように見えますが、こちらの地下鉄東西線は都営大江戸線や横浜市営地下鉄グリーンライン、それから大阪メトロ今里筋線などと同じようにリニア地下鉄となっているのが特徴です。この顔の部分、こういう風にねちょっとカーブがついていますが、これはこの仙台の名手伊達政宗のそのカーブとそれをイメージしたものだろうと思います。ワンマン運転を行っていて、一番後ろには車掌さんの乗務はありません。短い4両編成を組んでいますが、将来的に増結することができるようにホームの長さにはかなり余裕が持たれています。一見すると普通の地下鉄のように見えるんですが、実はこの路線こそがたった5年で日本一を奪われてしまった路線。2020年まで日本一の座についていました。開業から本当に5年間だけの話です。奥の方から2つ目のライトを輝かせてやってまいりました。今回乗車しますのは八木山動物公園行きの電車です。短い4両編成、よくねこのリニア地下鉄だといろいろ4両編成で走っているところもありますが、でこの東西線も4両編成で運転されています。朝ラッシュ時間帯の終わりとは言っても、でも結構車内は混んでいましたね。次の青葉通り一番町ぐらいまで。次は青葉通り一番町、青葉通り一番町、藤崎前です。この地下鉄東西線は2015年に若林区荒井駅から太白区八木山動物公園駅までが開業した全長 13.9 キロの路線です。
まあ、そこまで地下鉄路線としては長い方ではありませんが、まあ、しかし駅間はおよそ 1.2 キロおきに設置され、まあ、かなり使いやすい路線になってるんじゃないかなと思います。リニア地下鉄ということで通常の地下鉄路線よりも小回りが効くので、このカーブの最小半径は105メートル、また最急勾配は57パーミルということで、まあ、かなりの勾配になっています。日本で一番急な地下鉄路線の勾配は横浜市営地下鉄グリーンラインの60パーミルかなが一番急なんですけれども、それに準ずる急さとなっており、またグリーンラインもリニア地下鉄ということで、このリニア地下鉄がどれだけ坂に強いのかということがこれでわかるんじゃないかと思います。通常の例えばなんか千代田線とかね、御堂筋線みたいな一般的な地下鉄だったら、ここまでの急勾配をそう簡単に上り下りすることはできませんが、リニア地下鉄は通常の地下鉄と比べるとかなりパワーが強いので、こういった急勾配でも楽々登っていくことができます。さあ次の停車駅、青葉通り一番町に到着。まあ仙台市の中心市街地はだいたいこの辺りまでなのかなと思います。仙台で降りなかったお客さんも大多数がこの青葉通り一番町で降りていきましたので、仙台とこの青葉通り一番町2駅の間でお客さんはほぼ全員入れ替わりました。この地下鉄東西線ができる前から仙台市内東西方向の移動は、仙台から山形方面に伸びる JR 仙山線と、仙台から石巻方面に伸びる JR 仙石線、この2つの路線がありましたから、まあそれなりに賄うことはできてはいたんですが、まあしかしそれでも仙台市の特に南東方面とそれから南仙方面、それぞれは鉄道路線がなく、まあ、かなり移動には時間を要していました。もともとはこれら鉄道空白地帯の交通を整備するために、仙台市が主導で新交通システムを作ったり、モノレールを作ったり、今いろいろ新しい公共交通が検討されたりしていたらしいんですが、ただすでに開業していた地下鉄南北線とモノレールや新交通システムの間では乗り換えが面倒なことや採算が見込めないことなどから一旦は再検討され、結局2000年に入ってようやくこの仙台市の東西を貫く地下鉄路線を新しく鉄輪式リニアモーターで作ることとなりました。この鉄輪式リニアモーター地下鉄は当時大阪市営地下鉄、現在の大阪メトロですね、の長堀鶴見緑地線で導入されており、全国的に結構注目度も高まっていたので、建設コストが安上がりになることなどから、この仙台でも導入が決定されました。さて列車は大町西公園駅を出発し、次の停車駅は国際センターなんですが、ここで線路は一気に地上へと飛び出してきます。ここでこの大きな鉄橋を使ってね、広瀬川という川を渡っていくんですが、この広瀬川の両岸は河岸段丘になっていて標高が高め、そのちょうどね段丘に挟まれた谷になっている部分、ちょうど川が通っている部分をこのように鉄橋で持って渡っていく、鉄橋というかこの橋で持って渡っていくわけです。この地下鉄東西線は全駅が地下にありますが、駅と駅の間ではたまにこのように地上に出てくることもあります。全駅が地下にありながら駅と駅の間では地上に出てくる地下鉄というのは、日本全国見渡してみてもこの仙台市地下鉄東西線が唯一の例となっています。今到着した国際センター駅は、そんな広瀬川を渡る東西線の電車をきれいに撮影することができるスポットとしても有名です。この広瀬川のところでね、上に橋をかけて、で川の上を通していかないと、この先この電車は終点八木山動物公園の一つ手前に青葉山駅というところを通るんですが、その青葉山駅がめちゃくちゃ地下深くのところになってしまうらしいんですね。なのでそれを回避するために、あの広瀬川のところではどうしても川の上を橋で通さざるを得なかったそうです。さあ列車川内駅を出発しまして、ここで一気に上りの急勾配が始まります。多分ここがこの東西線の最急勾配57パーミル区間になるんじゃないかと思いますが、確かに露骨にこう上がってますよね。まあ通常のね、あの外の線路だけだとあまりその勾配を感じることはできませんが、ただここはトンネル内なので、でこのトンネルの中についている照明とか、それからこのトンネル内の構造物が上に上がっていることによって、あ確かにここは上り勾配になってるなというのが、まあ、よく視覚的にも分かりやすくなってるんじゃないかなと思います。地上区間だとどうしてもね、なかなかそういう勾配っていうのは認識しにくいんですが、ただ地下区間だとよりこういった勾配というのは認識しやすく、特に今ちょうどねモーターがうなれを上げてものすごい音が出てるんですけれども、このモーターの音などからも今すごい勾配を登ってるんだなということが分かります。まあ、実際にね、次の停車駅は青葉山、そして終点は八木山動物公園ということで、もう山ってついてますから、それなりに標高が高いところにある駅というのは想像に難くなく、その駅の立っている標高に合わせて、まあ、こういう風に山を登ったり降りたりしなければならないというのも結構大変だなと思います。地下鉄はね、地上の地形に翻弄され
れることがないので、ずっと地下深くをまっすぐ通していくこともできるはずなんですが、ただそうしてしまうと地上にある駅舎からホームに降りるまでにものすごく降りなきゃいけないみたいなね、そういうこともありえますので、おそらくはそういったところで建設費を抑えるという目的でもこのような急勾配が途中で誕生するようになったんじゃないかなと思います。まあ、これは完全にね、僕の憶測なんで、もしかしたら違ったかもしれませんが、でもこの辺りの地形はかなり複雑なので、それに多少はこの東西線の線形、あとそれからこの勾配の有無なんかも関係しているんじゃないかなと思います。そしてそんなおよそ 57% に近いであろう上り勾配を上り切ったところにありますのが終点の一つ手前、青葉山駅。この辺りまで来ると完全にもう朝ラッシュの流動とは逆方面になってますから、お客さんも全然乗っていませんし、また市街地からも遠く離れているので、もうここに来るともうほとんど需要とかもなくなってくるんですよね。実際にこの青葉山駅でお客さんは大半が下車し、車内はガラガラになりました。まあ、改めてここで車内見てみるとやっぱり小さいですよね。リニア地下鉄ならではのこの車体が上に行くにつれて少しずつ幅が狭まっていく、このような光景も楽しむことができます。網棚めっちゃちっちゃいな。このドアの上ではなくドアの脇にね、こう液晶ディスプレイが設置されてお客さんに対する案内を行っているというのも、これもまたリニア地下鉄あるある。座席はロングシート6人しか座れないのかな。列車は青葉山を出発し、次が終点の八木山動物公園なんですが、その手前でもう一度地上に出てきます。ここは先ほどの広瀬川の橋梁とは違いまして、このような二重構造、辰野口橋梁と言います。上には道路が、そして下には鉄道が通っていて、瀬戸大橋のような構造になっているんですが、上を通っている道路は未だ建設中で開業の目処は立っていません。一応ね、将来的な需要を見越して、このような二重構造、上を道路が、下を鉄道が通る構造になってはいるものの、現状はまだ鉄道しか開業しておらず、上の道路はまだ未成ということになっています。未成線という言葉がありますが、まあ、それは鉄道に対して使われる言葉であって、まあ、こちらの場合は未成道と言うべきでしょうかね。なかなか面白い光景を見ることができます。列車は終点の八木山動物公園駅に到着。この近くに遊園地があって、で、その遊園地の駐車場からだとね、さっきこの電車が渡った、辰野口橋梁をよく見ることができるんですが、ちょうど僕が行った日はギリギリ冬季休園期間の最終日だったので入ることはできませんでした。次の日だったら見に行けたんですけどね、ちょっとやらかしてしまいました、残念。ということで終点の八木山動物公園駅に着きました。この東西線の駅は全部このような一面二線の島式構造となっていて、また開業当時からこのように全駅にホームドアが装備されています。この近未来的な駅、それから電車、やっぱいいですね。この発車表は少し昔の3色 LED のものを採用しておりますが、まあそれでもね、こんな感じで非常にピカピカした駅構内となっています。今年で開業から9年目、もう9年経つんですか。東西線ってそんなに昔からある地下鉄なのか、ちょっと驚きなんですが、じゃあね、お前ずーっと仙台から八木山動物公園まで東西線の全面展望を見せてきたはいいけど、これのどこがたった5年で日本一を奪われてしまった地下鉄なんだと、お前全然その紹介してないじゃないかという感じなのでね、まあそろそろそれについてもご紹介していこうと思うんですが、ちょうどですね、この八木山動物公園駅のホーム上に、まあ、その日本一に関する案内があったので、まあもう日本一ではなくなってしまったんですが、まあそれを使ってご紹介しようと思います。で、その日本一というのがですね、はい、こちらでございます。136.4メートル、かっこ騎乗面と書いてありますが、日本一標高の高い地下鉄駅、八木山動物公園駅ということで、そう、実はこの八木山動物公園駅は2015年からの5年間、日本で一番標高の高い場所にある地下鉄駅ということになっておりました。また同時にこの地下鉄東西線も日本一高いところを走る、日本一標高の高いところを走る地下鉄路線ということになっていたんですけれども、現在では2020年にそれよりももっと高いところを走る地下鉄ができましたので、現在ではこの八木山動物公園駅は日本一標高の高いところにある地下鉄駅ではないですし、またこの東西線も日本一高いところを走る地下鉄路線ではなくなってしまっています。じゃあこの地下鉄東西線と八木山動物公園駅を日本一ではなくしてしまった張本人は誰なのかと言いますと、実は2020年に新しく開業した路線ではないんですよね。まあ、これを聞いて、ああだいたいあそこねというふうに思った方もいらっしゃるかもしれませんが、実はこの八木山動物公園駅、そしてこの地下鉄東西線を日本一ではなくしてしまった張本人というのは、実は地下鉄東西線が開業するよりも前から鉄道路線としては存在していました。しかし様々な大人の事情によって現在では地下鉄になったので、この八木山動物公園駅が日本一ではなくなってしまった、そして東西線も日本一の路線ではなくなってしまったということになるわけです。一体何なのかと言いますと、実は現在日本で一番高いところを
走っている地下鉄路線というのがこれでございます。前にね、うちのチャンネルでご紹介したことはありましたけれども、そう、実は現在日本一を張っているのは、関西は兵庫県神戸市営地下鉄北進線です。前にうちのチャンネルで一度ご紹介したこともありましたけれども、そう、この地下鉄北進線は、かつては、北進急行という鉄道路線として開業し、実際に営業がなされていたんですが、2020年の6月に神戸市営地下鉄に編入され、民営鉄道から公営鉄道、市営鉄道に変わりました。そのタイミングで、新しくね、元々は、私鉄だったのが地下鉄になったということで、元々日本一を張っていたこの地下鉄東西線や八木山動物公園駅の記録を塗り替え、圧倒的1位に君臨することになったわけです。現在日本一標高が高い地下鉄駅である谷上駅の標高は244メートルということで、この八木山動物公園駅よりも100メートル以上高いところにあります。しかし谷上駅は地上の駅ということで、現在でも地下鉄として地下にある駅の中では最も標高が高い駅という括りの中では、この八木山動物公園駅が一応日本一ということにはなっています。ただそれでもあまりにもね、肉付けをしまくっておりますので、正直これを正しく日本一と呼ぶことができるのかどうかについては議論の余地があるかと思いますが、でもそれでも一応まだそのような解釈をすれば、この八木山動物公園駅が日本一になっているということで、多分それであのエレベーターのところにね、日本一標高が高い地下鉄駅っていう案内が残ってたんだろうと思います。まだこの八木山動物公園駅のあるあたりはもう標高140メートル50メートルぐらいということで、眼下に広がる仙台平野、そしてその仙台平野に広がる仙台市の街並みをこのように見下ろすことができます。こうしてみるとかなり登ってきてるっていうことがわかりますよね。さあまた折り返し、八木山動物公園から仙台新井方面行きの電車がやってきました。過去うちのチャンネルでは様々なリニア地下鉄をご紹介してきましたが、この仙台地下鉄東西線もね、なかなかに面白い路線ですから、まあ、皆さんもぜひ興味があれば乗車してみてください。あの網棚が、ね、ものすごく小さいので、これもまたね結構面白いポイントだと思います。ということで、今回は開業からわずか5年で日本一を奪われてしまった仙台市地下鉄東西線についてのご紹介でした。ご視聴くださいましてありがとうございました。